皆様、本日はですね、こちらの胸肉を使って、プラスこちらの海苔ですね。この2つを使って、海苔スティックチキン、やっていきたいと思います。で、お弁当とかおつまみにも最適なので、ぜひ作ってみてください。はい。で、まず最初に、お肉を切る前に、味付け用のタレ。で、こちらのタレにつけることによって、鶏胸肉がね、パサつきづらくもなるので、ブライン液っていうね、砂糖とかお塩とかにつけて、保水効果があるような液体なんですけれども、そういう感じの下味にしていきたいと思います。まず、ボウルに、あごだしを大さじ1。に、お酒。で、あごだしは普通にお醤油でもいいよ。はい、お酒は大さじ1。ちょっとだけ、こちらの創味シャンタン、ウェイパーとかでも大丈夫だよ。を、小さじも1/2ぐらいでいいかな。もうこれくらい。ほんの少し。結構ね、創味シャンタンは味が濃いんで。に、チューブでいいので、生姜も創味シャンタンと同じぐらいで大丈夫。これくらい。お砂糖小さじ1/2。お塩ほんのちょっと。で、これでちょっとよーく混ぜときます。はい、こんな感じ。はい。そしたらお次はこちらの鶏胸肉なんだけど、今回は皮は剥いちゃいます。あってもいいけどね。ちょっと調理しづらいんでね、皮があると。今回の料理、ちょっと軽くね、油薄くひいて揚げ焼きみたいにするんで、そこでね、最悪この皮、カリカリに揚げてもおつまみ代わりになるので、おすすめです。はい。じゃあまず鶏胸肉を斜めにそぎ切りにしていきます。そしたらそぎ切りにした鶏胸肉をちょっとスティック状にしたいので、縦にカットしていきます。で、カットしたやつは先ほどのボウルにもうどんどん入れていきます。そしたらこのボウルでちょっとあえて、ちょっと下味つけつつ、鶏胸肉にこちらの味付けをね、染みさせて。で、最低でも10分ぐらいは置いてほしくて、長くてね、普通に1時間ぐらい置けれたら最高ですね。そんな感じで、とりあえずこの状態で味が染みるまで放置します。では、こちら10分ほど漬け込み終わったので、1個ね、まず片栗粉を用意して、これ薄くまぶすんですけれども、まず、こちらのお肉に、大きめのやつには、大きい海苔。海苔をもうクリッと海苔巻きこんな感じにしてちょっとね馴染むまでちょっと放置します。他の巻いていく間に中の水分鶏肉の水分が海苔に染みてまとわりついてくれると思うので、他の巻いてる間に勝手に時間はかかりますので、こんな感じでどんどん海苔をお肉に巻いていって、海苔のいい香り。もう普通に海苔をどんどん巻いていくだけです。こんな感じで。はい。じゃあこんな感じで海苔巻けたら、次は片栗粉をまぶしていきます。で、この片栗粉まぶした後ちょっと放置して、なじませます。こんな感じで。うっすらつけてあげてって。もうどんどんあとはつけていくだけですね。じゃあこちら適度になじましたやつですね。で、今回、胸肉1枚に対して海苔の枚数は、大きいやつね、手巻き寿司用の大きいやつ 1.5 枚分でいけました。はい。そしたらフライパンに油、サラダ油とか癖のない油がいいですね。僕はちょっとこの米油をね、ここぞとばかりに使いますが、をちょっと普通の揚げ物よりは少なくていいので、1センチぐらいかな。これくらいで揚げていきます。で、揚げ焼きなんで、もう何度っていう詳しいやつはなくて大丈夫なんだけど、適度に。では、油、いい感じに温まってきて、一応ね、この余ってる片栗粉をちょっと落としてみたときに、もうふわってすぐ上に上がってきて気泡が立つぐらいだったら大丈夫です。はい、そしたら入れていきます。全部は入りきらないかな。
こんなもんで。でまあ細切りにしてるので火の通りは早いので、カリッと仕上がってほしいから、まず片面1分ぐらいをやって、その後ひっくり返して1分ぐらいですね。はい、じゃあ1分経ったのでひっくり返していきます。でひっくり返してまたもう1分ほどなんだけど、まあ火加減には気をつけてね、焦げすぎないようにだけ注意しつつ、火はまあ軽く中火ぐらいに落としといていいかな。たっぷりの油と違って温度の上がり下がりがこれ早いので、ずっと強火だとねめっちゃ温度上がっていくんで注意してください。はい、じゃあまた1分ほどやったらこんな感じでいい揚げ色がついたので、これで取り出していきます。で取り出した後もねまだ若干色がつくことを考えて、あんまりつきすぎてないぐらいで出した方が焦げすぎ防止になりますね。ということでこちら残りも揚げていくんですけど、こちらで今回の海苔スティックチキン完成。じゃあ実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。いただきます。まずは乾杯。いい。はい。あーうまい。いいっすか、じゃあどうぞ。いただきます。いいね。うまい。うまい。じゃあいただきます。これやっぱりちゃんと保水させてくれているから、中に水分があるんで柔らかくてしっとりして柔らかなんですけど、そこもすごく美味しいんだけど、やっぱり下味をしっかりしてくれていくから、これだけでもう成立しちゃってる。いやもうご飯のおかずおつまみにもいいと思う。なる全然。あとお弁当ね、いいね。で特に海苔の部分がサクサクね。うまっ。めっちゃうまい。うわ、これ鶏むね肉1枚分しか作んなかったのを後悔してるよ。本当にガリガリとかじゃないけど、本当に表面の一番外側はもうサクッてまだしてる。軽やかだよね。それこうちゃん、本当にもも肉で胸焼けしちゃう人いるじゃないですか。の方にはもう最高だと思う。なんならもも肉よりうまいかもしれない。すごいしっとり柔らかなのにヘルシーなんだよね。特にやっぱこの海苔との相性がいいのは多分胸肉だと思うな。ね。あっさりした感じ。めっちゃうまい。もう磯辺揚げとかのね雰囲気ある、この海苔の風味、やっぱ多分ね日本人はもうこれやっぱ海苔の香りを嗅ぐとご飯食べたくなると思うね。これはうまい。僕たちの動画見てくださってる方は結構鶏胸肉をもうしっとり柔らかにするっていうのがもう当たり前のようにやってるのあれなんですけど、もう鶏胸肉が今日初めて見た方でね、鶏胸肉がどうしても苦手だっていう方に一度試してもらいたいんだよね、この下味の付け方と。本当にびっくりするから。うまっ。やばいよ。やばい、本当にやばい。どっち、こっちかな。じゃあこっちかな。仕方ねえけど。その俺だな、こっち1.5倍。その目やめてくれる。これ本切なそうなんだけど。もうこれだけっていうね。じゃあラストいただきます。うまい。本当に美味しかった。本当に美味しいね。少なということで本日はですね、鶏胸肉がねとってもしっとり柔らかにできる海苔スティックチキンをこうちゃん作っていただいたんですけども、もう本当にね
胸肉って本当一瞬食べた時に今まで食べた胸肉と全然違うって絶対なると思うんで、ぜひ皆さん作っていただきたいっていうのと、やっぱ下味がしっかりしてるからもう十分おかずになるし、もうお弁当にこれが入ってたら、お弁当に入れたらさすがにサクッとはしないんですけども、しっとり柔らかでね、とっても美味しいおかずになると思うので、お子さんのお弁当にいたりとか旦那さんのお弁当にぜひ入れてあげてみてください。ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。